事実だけご報告します。1月2日にプライベートでゴルフに行く予定がございました。去年の暮れに秘書に対して公用車ではなくハイヤーの配車を依頼して代金は自分で払うことを伝えておりました。私のところに代金の請求があり、金額が分かった時点で全額を支払いました。これがフルストーリーでございます。うわ、土壌軍。フルストーリーという割には欠けてますね。まず、いつ請求があって、いつ払ったんですか。それからその前に NHK の方に請求が行った事実はあるんですか。NHK が払った事実があるんですか。そういうことも全部述べてフルストーリーと言ってください。もみ参考人。私は本当に、本当に実務の詳細は承知しておりません。本当にどういうふうな処理がされているということは承知しておりません。しかしながら、今のはやはり車っていうのはオーダーして乗って、あとお金を払うっていう、これだけでございますから、最初に言いましたように、完全なプライベートゴルフでしたから、私は公用車じゃなくて、ハイヤーを頼んで、自分で払いますと、こう申し上げているわけです。そしてご国請求が来て、直ちに私は全額自分で払いましたと、まあ、これだけのことなんですよ。あといつ請求来てどうだこうだっていう話もあるかもしれませんが、それが大変に重要な話かどうかは僕は分かりません。質問もされておりませんので、そう申し上げました。小川土壌君。報道によりますとね、監査委員会の調査が始まった後にあなたは払ったということですが、その事実はどうですか。海参考人。その監査委員がですね、調査を始めたとかいうことよりも、こういうものは請求書が来てお支払いするものです。金額もわからないのに払えないんでございます。したがって、金額が分かって請求が来た時点で、私は払わせていただきました。それだけです。速記を止めて。